日本神奈川県横浜市金沢区、芝町芝町は、神奈川県横浜市金沢区の町名。定番を持たない、単独町名である、住居表示未実施区域。金沢区東部沿岸部に位置する。北で長浜、東で、福浦、南東で海を挟んで八景島、南西で、海の公園、南西で寺前、西で、金沢町、北西で西芝と隣接する。 金沢区中部の丘陵地帯と南側の平地及び埋め立て地からなる。1939年7月1日、当時の磯国金沢芝町から西芝と長浜が分離され、現在の芝町が成立した。現在の町域には、その後造成された埋め立て地も含む。かつては丘陵に囲まれ、東京湾に面した漁村で芝漁港に望む中心集落は、 小芝と呼ばれたが、1970年代に埋め立てが行われ、芝漁港を除き内陸となった。北部で丘陵が海に突き出して小芝先または、真崎の花と呼ばれる岬を作り、現在でもその名残の会食がけがある。その南側の海岸が防波堤に囲まれ、芝漁港となっていた。芝漁港は埋め立てにより建設し直され内陸の掘り込み港のような形となった。 小芝沖は穴子、車庫その他の漁場として有名で、小芝が海岸で亡くなった今日でもこの名で呼ばれる。1853年には黒船がこの付近に停泊している。富岡八幡宮、宝蔵院等に記録された伝承によれば、古くは北の長浜に大きな漁村があったが、王朝年間の大津波で破壊され、移住者が小芝と名付け、小芝集落を開いたという。 2021年7月31日現在の世帯数と人口は以下の通りである。国勢調査による人口の推移。国勢調査による世帯数の推移。私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。2016年現在の経済センサス調査による事業所数と従業員数は以下の通りである。 南東端を金沢シーサイドラインが通るが駅は設置されていない。金沢シーサイドライン、八景島駅、海の公園芝口駅が利用できる。町域からは外れるが、八景島、海の公園、町明寺などの観光地、名所に近接する。町内の警察の管轄区域は以下の通りである。ありがとうございます。